けじゃ多分無理、愛だけじゃなんとかならない。大人になれば分かってきたよ、やっぱり春は好きじゃない。出会いの季節とか言ってみても別れが多くて穴が開く。覚えることより忘れる方が何百倍も難しいから、思い出がいつも首を絞める。伝えられなかったあの気持ちはどうなってしまうんだろうか、伝えることができた気持ちは答えのないまま殺された。人を好きになる感情はいつも自分を傷つけた。好意的な言葉の数々、バカみたいに心が躍る。好きだと伝えてみると勝手に好きになったんでしょう。期待以上の本当に頭真っ白、甘い態度まるでカメレオン。片思いなんて一人相撲、一人の世界で右往左往。答えをいくら探してみても、いくつくのはクソみたいな思考。叶わないと分かっていても心のどこかにある期待、中途半端な気持ちの残骸。時を呼吸を妨害、まるで山の上にいるように、いつの間にか俺は病人。